山道を進むこと10分ぐらい。伏木の塔 500m、 こっから先は広大管理だって、いろいろ禁止って書いてあるよ。道路やべえな、ゲチャゲチャだ。階段どんぐりたんようじじゃんの熊の子、いつそうだばん。粘土と苔のせいでタゲ滑る、やべえなここ。さあ、東屋です。ちっちゃい東屋だ。ここは植物園です。いろいろ禁止です。疲れた。山道だはんで、で足場悪いはんで体力奪われる。お、階段がすごい、すごい直線だ。何段あるか数えておけ。ほら見え、雷注意だって。違う、落石な、あんだ。でも石3つ書けば雷って読むべ。確かに疲れた。やばい、長いぞ道のりは。やっぱりあの東屋で休憩しやまいんだな。老いだ、老化だ、加齢だ、エイジングだ。休憩所あるじゃん、そこで休憩だ。よし、息が整ったから行きましょう。息が整ったから行きましょう。 お落雷注意。ほら、最適に、すげえよ、固定しようじくるんだけど、しのばるの、すげえしだな、三角形だもん。五角形の、三角形の、こっちだね。まあ、確かにそんなに正直だ、大変だ。の、いでえや。いや、いでえですよね。こっちも道あるじゃん。本当。あっちからこれなんだけど。到着です。おお。でかい。でけえ。伏木の塔。立ち入り禁止。この塔は大正元年。斉藤司により建設されました。斉藤司なんとかかんとかって書いてるけどよ。ほら、ここが大事だって。通称司の塔で、この斉藤司って書いてる主、主、うん、これよく見ればよ、主の形に見えるわって、塔が。おー、そういうことね。うん、って言われてるらしいよ。この写真見ても分かるけど、ひび入ったりはみ出り、老朽化とか崩壊の恐れあったはんで、何回も修繕しようって、修理して、で、この足場作ったんだけどよ、足場作るにもよ、解体するにもよ、金かかるはんで、西宮村の小さい財政じゃ、いつ撤去できるかわかんねえらしい。じっくり見たかったね。ドローンあれば見られるんだ。ドローンいいな。ボンって消えるっけ。ドローンだ。おい、レインが修復用。お、平井設備、平井設備じゃんのか。確かにこんなにだけはな。山の上だしな。やっぱり落雷中じゃない。だな、右側は平井市見えるな。大震度の以上、伏木の塔でした。